ばんは、元男の子の青木香音です。大変長らくお待たせいたしました。この2ヶ月間の間、毎日ダイエットに命を捧げ、早2ヶ月、2ヶ月いった、日々食事制限をしながらの運動、空腹と戦いながらの筋肉痛、幾多の苦悩を乗り越え、5キロのダイエットに成功しました。ということでですね、もうさすがにずっとダイエットしてるのも気がめいてしまうんで、今日からダイエット終了します。それがありがとう。ということで、今日からですね、普通の食生活に戻るにあたって、まあ、いきなり戻っても体がびっくりしちゃうんで、だったらもうびっくりを通り越えてやろうということで、いろんな YouTuber がやっている1万円のフーバーイーツを食べます。何やってんだろうな、本当に。ではですね、私が頼んだメニューを紹介します。まずこちら、スシローのマグロ三昧セット2人前、3011円です。なんか大トロとか中トロとかありますよ。で、お次がこれなんですけども。うわ、美味しそう。これ。牛タンキスケ 1.5 倍特上厚切り牛タン弁当、3548円。です。ほんとこれ食べたかったんですよ。もうずっとこれもうウーバーイーツ見ながら、今日ももずくすかとか言って、もずくすをずっと食べてたんですけど、まあ美味しいんですけど、もずくすも。そしてこれみんな大好き、バーミヤンですね。本格餃子6個入りを2つ買ったので1126円です。ただおこなのが、餃子用のタレついてなかったんだけど。そしてお次が、私が大好きな工事コーナーのミルクレープとジャンボシュークリームホイップ&カスタードで、合計が1150円です。ミルクレープ648円か、いいでしょう。そして最後に、これ私が好きなタピオカですね、ゴンチャのタピオカ黒糖ミルク紅茶ですね、1015円でございます。これもめっちゃ美味しそう。この下の黒糖がすごい好きですね、甘くて。ではダイエット終了記念といたしまして、1万円分ウーバーイーツでーす。やばいな、これ超ごちそうじゃん。まず一回ちょっと飲もう。ほら、いきますよ。よし、あんま混ぜないのがポイント、私はね。めちゃめちゃ美味しいわ。したらこの牛タン弁当いきます。これ大盛りですからね。いきます。これを味噌につけて食べます。やばくし。とりあえず餃子も食べつつ、なかったからね、餃子のタレが。マジでおこだよ。追加の醤油つけてー。ちょっとね、私は個人的に生ニンニクがすごい好きなんで、ちょっとこのポトッと落としとこう。うん、生ニンニク醤油ですね。いきます。うまい、めちゃめちゃうまい。ちゃんと中にジュワーってこうスープが入ってる感じ。それでいて、なんかこの肉とニラとかのバランスもすごいいいですね。これだけでご飯いけちゃうわ。3000ってなんか1個だけメニューズバ抜けて高かったんで、何なんだろうなと思ったんですけども、これは美味しい。牛タンなのにもうカルビみたいな、めっちゃ溶ける。中トロもいっときますか。あ、中トロじゃない、大トロだ。これもいってきます。うん、大トロ。ちょっともう一丁いきますよ。大トロってさ、いいお店行かないと食べれないっていう、そういうイメージなんですけども、回転寿司で大トロ今食べれるし。そう、青木ね、食レポすごい苦手なんですよ。さっきテロップで出たと思うんですけども、こう見えてもアナウンサーやったの昔ね。で、なんかご当地グルメを紹介するみたいな V でですね、美味しいデミグラスカツ丼みたいに食べて、美味しいリアクションを自分でしようと思って編み出したのが、稲妻が落ちるほど美味しいですねって私言ったのね。案の定スタジオの中凍りついたんですけども、まあそういう感じでですね、向かないんですよ、食レポに。だからもうそういうやつは食べてってやるぐらいしかないんですよ。わかります？安倍さん、安倍総理、これめちゃめちゃ美味しいんですよ。そう、セブンイレブンのアメリカンドッグ
ということで、これご飯全然足りないよ、この量じゃ。もうさっきからご飯ばっか進んじゃって。お米が美味しい。でもお米にされたいもん。お願いします、お米にしてください。さっきの大トロより中トロの方が私好きかもしれない。てか気づかなかったけど、ここに漬けマグロがあったわ。これが漬けです。漬けじゃなかった。でも美味しい。ちょっとごめん、これ行儀悪いけど持たして。いや、持たない方が行儀悪いのか。動画の映りばっか気にしてたらさ、ちゃんと食べれないじゃん。で、間違いないでしょ、それ。私ビール今ストック3本ぐらいあるんですけども、これはなしか、ダメか。ウーバーイーツだけを今日食べるっていうのがあのルールだから我慢します。まあもともとその YouTube をちゃんとやり出す前はちょこちょこテレビに出たりとか、まあ元男の子ってこともあったから、テレビ的にそのなんだろう、お姉みたいな感じでなんか面白おかしくいじりやすかったんですよね。だからちょいちょい出てたんですよ、いろんな番組に。だからか昔私がやってたことを知ってる視聴者の方から、なんかまたテレビとか出たくないんですかみたいなコメントとかいただくんですけども、いや多分ね、出れないと思う。面白くないもんだってトークが。 YouTube だからなんか自分のペースでできるからさ、いいんだけど、そもそも私面白くないからね、もうリアルに。いや、これね、自虐とかじゃないんですよ。テレビってやっぱさ、大人数でトークのキャッチボールして、で一つの番組を作り上げていくみたいな、だからもう共同作業なんですよね。でそれが私できない、できなかったの。全然面白くないから、空気読めないからさ、まあ、こういうタイプなので、逆に YouTube がすごいなんか自分に合ってたっていうか、もうここカットしたかったらさ、カットできるじゃん、もう滑った時とか。だからさ、本当みんな優しいよね、動画見てくれる人がいて。ありがとうございます。あ、でもね、私ね、唯一ね、自慢できることあんの。当時ね、青木がアナウンスやってた番組って、アキラ 100% さんってもう今ではめちゃめちゃ有名な方いるじゃないですか。全裸で、下半身だけなんか、お盆で隠すみたいな。で、その方がね、今よりバーンって行く前、一緒にずっとレギュラーでやってたんですよ。丸腰デカっていうコーナーがあって、私の真横でやるんですよね。で、しかもその番組生放送だったんですよ。カメラは前から撮ってるからさ、ブツが見えないけど、私、見えるんですよ。こうやってアナウンサーです。使ったらさ、座ってるわけじゃん。ここにあるの、チンコがめっちゃ見えてんだけどなと思いながら、私はね、こうやってやってたの。だからアキラさんがあんな風にドーンって行く前から、私はあの方のチンコを見てたっていう、はい、そういうお話です。いや面白かったの、でもああいう経験できたのは。牛タンに目が行きすぎて、ポテサラ大好物なのに忘れてた。ここのポテサラめっちゃ美味しい。知ってます？ポテサラ美味しいところって、これ何？おしんこ？おお、これ野菜炒めだ。あ、違うわ。おしんこです。もう大好物しか頼んでないから、なんか何から優先すべきか分かんなくなってきた。美味しいなこれ。餃子って冷めても美味しいですよね。冷めても美味しいもの選手権だったら1位なんじゃないの。ウーバーイーツ1万円企画にしては結構楽な方なのかもしれないですね。だってさ、一個一個の単価高くしちゃったからさ、そりゃ大食いじゃないよねってなんか突っ込まれそうなんですけども、でもこれ普通の人から見たら大食いなんじゃないって。だってこれさっきの牛タン弁当だって大盛りですからね。美味しい。もう今私はシュークリームとミルクレープどっちから先食べていこうかなって、もうそれしか考えられないもん。だから人間って二足歩行なんだよ。ネギトロ。前ネギトロの話を動画でしたと思うんですけども、私初めてネギトロ食べた時、まあ、それまでネギトロに対してあんまりいいイメージ持ってなかったの。なぜかというとさ、普通に食べた方が美味しいじゃん、マグロとかって。でもそれをわざわざ潰して巻物にして食べてるわけじゃん。だから、なんか微妙じゃないなと思ったの。だからね、お父さんに連れてってもらったちょっといい感じのね、お寿司屋さんで、おいお前食えやみたいな、なんか感じでお父さんが頼んでくれて、そこのマスターがね、めちゃめちゃなんか不潔な見た目してて、絶対にこの人に素手で握られた寿司食べたくねえなって私はね、クソガキながらに思ってしまったわけですよ。そのイメージをすべてもうかっさらっていくほどのレベルで美味しかった。
そっから私はネギトロがめちゃめちゃ好き。ネギトロにあの卵の黄身、それをつけて甘だれで食べたりとか、なんかいろんな食べ方私一人でずっとしてたんですよ、ダイエット前とか。もう本当に好きネギトロ。だからお前ネギトロみたいな顔してんじゃないのって言われるぐらいネギトロなんですよ私。うん、これは中トロです。やめろよ。うん、怒られるからね。ここ日本ですよって。そう、私のさ、お母さんの国とかではさ、全然立てて食べちゃうからさ、膝。国によって合わせなきゃいけないですね。当たり前のことか。案外余裕。ご飯ものラスト。前も言ったと思うんですけど、なんか食べ物動画で、苦しい。こんな感じに、私前やったの。なんかそういう風なとこ見せた方が面白いかなと思って、したら逆効果で。私も客観的に見て、あ、そうだな。そういう顔して食べない方がいいなと思ったの。せっかくね、だってね、ロシアン佐藤さんっていうさ、めちゃめちゃ有名な大食い YouTuber さんとコラボできたのにさ、私、みたいな顔でさ、ずーっとやってたからさ、ほんのめっちゃ叩かれたからね。マジですみませんっていう。結構食べれるんですよ。もうおにぎり4つぐらいですかね。だから、またコラボしてくださいよ。ではですね、デザート、いきます。やばいな、こんなことしていいのかな。ほんとに。ちょっと、スプーンがない。箸でいくか。アルコールウェットティッシュで。はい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 。はい、じゃあ、いただきまーす。この瞬殺だよな。うわ、めっちゃうまい。え、生クリーム柔らかい。めっちゃ美味しい。ほんと、ほら、クリームのさ、層が柔らかいから、崩れちゃうんですよ。ほんと美味しい。ちょっと待って。おー、すごいぞ、これは。最後いきますよ。ジャンボシュークリーム、ホイップ&カスタード。すごっ、今日何カロリー取ったのこれ。じゃあ最後いきます。お、すげえ、クリームめっちゃ入ってる。これうまそう。カスタードのところは軽くて食べやすい。これめちゃめちゃうまいな。ということで、ここに食べた残骸があるんですけども、なんとか1万円分ですね、完食することができました。あ、これ、まだ飲みきってない。これは後で飲んどきます。一応食べ物は全部完食したんで、この辺で今日は動画終わります。結構食べたなぁ。こう考えると、少しでも楽しんでいただけた方は、グッドボタン、チャンネル登録評価、お願いします。Twitter、Instagram、TikTok と、あとノートもやってますので、そちらも画面の下からフォローをお願いします。また、次の動画で、お会いしましょう。常識。